おはようございます。ちょっとまた間が空いてしまってすいませんね。もう例のごとく、ちょっと仕事してたと言い訳させてください。いやーまあ10日ぐらいちょっと空きましたね。すいません、とりあえずなんか買ってきたもん紹介しますか。今からちょっと昼飯を食べようと思ってます。ザルラーメン、じゃあまずそれからちょっと業務スーパー来てたんで今から食べるのはこれですね。以前買った何やったかな。以前は確か、カツオだし、で今回ゆず風味、これでちょっと前回もゆず風味の可能性があるんですが、ちょっと忘れた、何食ったか、まあ、とりあえず今回ゆず風味ということで、はい、前回とは違ったはず確か、これ128円2食入りで、前食べたやつが美味しかったんでね、ちょっと 1食食べちゃったんですが、ドライカレーの素、2食入りでこのねタレと具が入ってるんで、火薬ですね。むしろかなんか無性に食べたくなって、これが、あのキャベツが残ってるんで卵の代わりにキャベツをちょっと用いました。いいです。キャベツとねこのチャーハンの素が結構合うんですよ。ニンニクチャーハンの素もあるんですが、これもキャベツあったんでキャベツ消費する感じで、あそうそう、キャベツもねあの200円だったんでちょっと買いました。だいぶ今最近の中では安い方かなと思って、まあ、一玉あればだいぶね野菜取れるんで、でマヨネーズもねちょっと新しいの新調して、まだ前のやつ残ってるんですが、これ220円ぐらいだったんでちょっと安かったんで買いました。特売でねかなり安かったんで、だってこれ倍ぐらいしますからね普通、400円ぐらい、まあ、それがちょっと200円だったらちょっと買っておいて、まあ、保存は効くんで未開封だったら、一応未開封だったら、まあ、5月来年の5月まで持つんで、まあ、すぐ開けますけどもちろん。で唐揚げのことちょっと残ってますまだ。これ使う前にちょっとあの前だいぶ前に紹介した生姜焼きのタレあれも使い切らないなんでちょっといろいろ大変ですね。まあ、それらねちゃんと順番に使っていけばかなり浮くんで、もう本当に食費がねいい感じで節約節約で美味しいもの食べながら、で業務スーパーでちょっと最近品薄というか品切れだったね、入荷未定だったんですね、これ人気すぎて、サワークリームのマレーシアその160入って結構たっぷり入ってこれ158円なんでまあそれね、ちょっとあんま喉の調子良くない、ちょっと沸騰したかな、まあ、なんかね傷パッと買いましたね、ちょっと一回自転車でこけましてね、遠征した時に、堺行った時にこけたんですが、ちょっと傷口は、ちょっと見せます、こんな感じ、ちょっと痛い、だいぶ治りかけなんですが、という感じで、いやー本当にもう気をつけなきゃいけないですね。まあ、こけた原因っていうのはね、まあ、チャリンコでカーブ曲がりきれずにそのままズイーンって行ってしまったんですが、まあ、ちょっと多分前輪のタイヤ、前輪のねパンクじゃないんですが、あのタイヤの空気があんまり入ってなくて、多分ふにゃふにゃってそれでタイヤ取られて、その少し砂があったんで、それズリズリズリってそのままね、こけて、手とね、手とまあこの膝今打ったんで、膝今、ミサトが打ったんですが、手はねちょっと内出血が起こって、そのバーンついた時にもうそれはすぐ一瞬で治ったんで、ちょっとでもかさぶたっぽいのがありますね。内出血は結構すぐ治りますね、やっぱり、2日ぐらいで消えましたね。で膝がちょっと結構まだ4日目なんですが、4日目5日目か大体、まあでも治り早い方かだいぶ、痛みも引いてだいぶいい感じですね。なんでちょっと簡単な方に、本当はね、その現地で購入した、その怪我した直後に購入した絆創膏で、ちょっといいやつで、薬局で買ったやつで治療したんですが、まあ、もうだいぶ良くなってきたんで、ちょっと安物でいけると思います。できた。ちょっと水が垂れる。一味唐辛子もね、全然使い切れてないんで、ちょっと入れちゃいました。味変しちゃったんですが、ちょっともうここまで入れちゃおう。本当はつけ麺みたいにね、その都度やりたかったんですが、器用意するの面倒なんで、いただきたいと思います。1ミリ、ザルラーメン、ゆず味。いただきます。ちょっと茹で時間長かったな。あ、香りいい感じ。この冷やし中華っぽい香りがいいな。ちょっとお茶も汲んできました。いただきます。うまい。てか普通に冷やし中華ですね、これ。麺のね、この甘さが
たまらない。つゆか、つゆなんですか、これは。まあ、両方か。この麺の甘い感じがね、好きなんですよね。この冷やし中華の。冷やし中華とか、まあ、ザルラーメンですけど。具なしでもこのうまさ。うまい。ちょ、ここ関西なんですがね、まあ、関西でも普通に冷やし中華って言いますね。関西では冷麺っていう名称で通ってるとの、まあ、ことなんですが、普通に冷やし中華ですね。まあ、どっちでも通るみたいな、関西では。冷麺でも冷やし中華でも。関東での冷麺が確かの韓国料理の方の、あっちを連想させたらしくて、鉄の、金属の鍋で、鍋というか皿か。ちょっと鼻がかゆい。関西ではまあどっちでも通じるみたいな。いや、うまいわ、これ。これで一食6、70円くらいか。65円。普通に具入れて、ちゃんと一品料理にしたら普通に美味しいです。で、柚子の風味がほんのり効いてる。全面には来てないですね。ちょっとほんのりなんかうっすらと、あ、柚子がちょっと感じるなって感じで、これがまたちょうどいい。腹減ってたから一気に食べちゃってますね。朝納豆ご飯だけなんで、今昼飯でもこれだけなんでね。うん、うさんです。いや、本当柚子の風味が申し上げ程度なのがいい。これちょっと全面に来てたらちょっとね、逆に柚子が強すぎてあれだったんですが、うん、麺の味を邪魔してない感じがすごくちょうどよかったです。はい、ごちそうさまです。いや、ほんと怪我には気をつけないといけないですね。自転車で、まあこける、まあ、原因はやっぱり、まあ、不注意もあるんですが、メンテナンス不足のもあるんで、いやだいぶ良くなったんですよね。まあ、確定じゃないんですがね、まあ、タイヤの空気が足りなくて、タイヤ取られたんだと思います。ズリズリズリって感じでこけたんで、もうそのカーブ曲がりきれずにね。いやー、ズボンも破れてしまったんでね。まあもう、でもそろそろズボンも買い替えようかなと思ってるんですが。いつも使ってるやつ。とりあえずいろいろ買い揃えた感じ。トランクス新しく買いました。100均でも100円で買えないんでね、このトランクスも。300円でした。まあまあ、でも高い方が多分持つと思うんでね。安物で100円で出たとしても、買ったら多分すぐ破れそうなんで、もう。なるべくね、安物の買いの銭入手しないように。買うときは買う。お金使うときは使うで。もう結構ね、倹約できたんで、かなり頑張りましたね、もう。今多分もう、銀行、郵便貯金と、まあ普通の銀行と合わせて、40万超えてるかもしれない。かなり頑張って節約しました。もっと貯めていきたいです。目標50万なんで。いやまあね、38歳が、貯金50万なんて、まあちょっとあれですが、なったな。まあそれでもね、やっぱり私にとっては大きい目標だったんで、どうしてもね、いろいろね、人生大変なんで、なんとかね、夢や不労所得で生きていきたいですから、いや、もちろんね、サボるわけじゃなくて、何か別のことをする時間を得るための、不労所得をね、作っていきたいなと思ってます。久々にね、スシロー回転寿司行きましたね。まあ、確かに言われてる通り、もう回転寿司なくなってましたね。悲しいことに。いや、私なんか特に回転寿司でその働いてたんで余計寂しいですね。そのああいうシステムなくなると。いや、まあいろいろあったせいでしょうけどもね。いや、本当にちょっと寂しい。行ってみてかなり寂しかった。普通に寿司が流れてて、それ気まぐれで取るのが好きだったんで。まあ、流れてる寿司嫌いやって人もいるでしょうけども、まあ、基本的に結構やっぱり、人気だったんで、あのシステムは。いや、普通に残念ですね。かっぱ寿司とスシロー行ったんですが、まあ、両方とも久しぶりで。
まあね、値段もね、値上がりで最近の値上がりラッシュで、ね、いろいろ上がったんですが、まあ、なんとかでも、その時ちょっとフェアだったかな。いくらが安かったかな、ね、スシローでは。で、かっぱ寿司ではウニが安かったんで、まあ、それぞれまあまあ、そこまでね、かからなりましたね。400円以内でどっちも食べて。たまに行くのはいいですね、やっぱり。結構好きなんでね、寿司、回転寿司は。スシロー、まあ、スシローでさ、基本は、推しは。まあ、カッパとか、ね、くら寿司も普通に好きなんでね、いろいろ食べ比べて、なんか安いのがあるときにね、それを食べてみたいなと思います。カッパ寿司ね、まあ、一口で終わるんですが、なんか50円で1貫であったんで、あれ便利だなと思いましたね。普通にカニ味噌とかも普通にパクッと食えるんで、50円で。あれ、たまに食べたいですね。まあ、そういう感じで、ちょっといろいろ、使うときは使うみたいな感じでね、節約しながらやってます。はい。つか、まあね、ちょっとね、またね、寝不足気味ですいません。疲れてます。ということで、ちょっとね、またすぐに動画、はい、投稿すると思うんで、その時お願いします。ありがとうございました。